任天堂スイッチで発売されましたテキストアドベンチャー、私立ベルバラ学園ベルサイユのバラリーイマジネーションをご紹介申し上げます。テキストアドベンチャーとは、小説のように画面に出てくる文章を読みながら途中現れる物語分岐を選ぶことによって結末が変化する様子を楽しむ作品です。ベルサイユのバラリーイマジネーション、池田理代子プロダクション監修のもと作られているオトメイトブランドのアドベンチャーゲームで、正式なシリーズ作品となります。君、劇団ルミエールに入る気はない。このようにセリフが一つ一つ収録されているので、血の分以外、一瞬でセリフを覚える能力は、セリフの部分に関しては全てこのように声が入っていて、視力の代わりになるのはもちろん、こういった作品の中では主人公のボイスがないということがしばしばあるのです。でもこの作品に関しては主人公に声が入っているということで、それが視力を補う要素になっております。ルミエールの劇団員安藤玲二だ。またお前は一応などと。しょうがないだろう、出るのは性に合わないんだ。のぞみさん、安藤さん、実にアンドレとオスカルっぽいやり取りですけれども、学園内外の劇団が参加できる大きなコンクールでね、毎年プロのスカウトやマスコミもたくさん見に来るんだよ。え、優勝？何事も経験だ。崖っぷちに変わりないならせめて楽しまないとな。さあ、画面に選択肢が3つ出てきております。これから3つそれぞれ選んでまいりまして、答えが変わると主人公の今のセリフに対する応対が変わるのでご注目ください。まず1つ目、のぞみさんがいれば大丈夫ですよ。そうだね、のぞみくんの演技力と存在感は群を抜いている。期待しているよ。2つ目です。のぞみさんと一緒に頑張ります。違いますよね、ニュアンスが。あ、ありがとう、一緒に頑張ろう。はい、3つ目へ参ります。のぞみさんのために頑張りたいです。お、気合入ってるな。それでこそ俺たちが見込んだ部員だ。こういう選択分岐の繰り返しにより物語の結末が変化していくと。で、今見ていただいたように、選択肢を選ぶ場面やこういう環境設定を触る場面に関しても、カーソルの移動音がこうやってすることによって、設定変更や選択を選ぶことを含めて、この音、効果音が視力の代わりをしている部分がございます。このように BGM の音量変更も音を聞くことで可能となっておるわけです。これ結果的に視力障害を解決する要素が様々あるという作品でした。以上、紹介の方を終わります。